スイチーのお忍びライブって知ってる？どんなライブっしゅか？もうなんで知らないのよ。水星チークダンスさんが推しのゲストを呼んでネタと普段は見られないようなコーナーが見れる貴重なライブなの。例えばどんなコーナーっしゅか？毎回とても楽しいんだけど、女性がキュンとなるようなコーナーがたくさんあるから本当に一回は見てほしいな。今月は21日っしょね。チェックチェック。じゃあそろそろ始めよっか。うん、タマピーとワラットです。お願いします。よろしくっしゅ。このチャンネルは吉本漫才劇場、森の宮吉本漫才劇場、道頓堀笹などを中心に関西の劇場イベントの情報をお届けするという最高な番組なの。さらに芸人のマネージャーさんが普段の裏側や日頃見ることのできない秘蔵映像をお届けしてくれるみたい。今回も動画楽しみっしゅ。早速今週のおすすめイベントはこれ。3月25日に森の宮吉本漫才劇場である渋イケメン寄せが気になるっしゅ。普段のイケメン寄せとは違ってダンディーな男前が集まってるってことかしら。出演メンバーはデルマパンゲ、ツートライブ、牛ペペ、リンジン、モモ、生ワローっしゅ。それは絶対チェックしないと。それではインフォメーション。お疲れ様です。お疲れ様です。いきなり告知チャレンジをお願いしたいです。はい、はい、今から満劇神保町福岡全日本グランプリアンダーナインの告知をしていただこうと思います。はい、はい、しかしあるチャレンジに挑戦していただき、そちらが成功しないと告知することができないです。今回のゲームはテレフォンチャレンジで、はい、テレフォンチャレンジ、はい、今から60秒以内にこのライブに出る出演者のどなたかに電話をしていただいて、はい、その出た方にこのライブの告知をしてもらいます。なるほど。なんて迷惑な企画や、はい、そんなこと言わずにチャレンジに挑戦したよね。ちょっとね、マグロかな。じゃあ電話かけるとしたら、はい、2人で趣旨をすぐに伝えてもらって相手に告知をしてもらいましょう。はい、はい、あ、聞こえてます。聞こえてる。家村出るかな。無視された。無視された。え、電話切られたっしゅか。そんな余裕あるの。もう一回だけ知ります。今区役所いまして、後でかけ直しますね。はい、じゃあ僕らが、やりましょう。はい、はい、3月25日の土曜日、満劇神保町福岡で全日本グランプリアンダーナインというライブがございます。漫才場所は漫才劇場です。会場は18時からで開演18時15分、主演は19時55分になっております。MC はロンコードダディさんにやっていただきますということです。はい、見どころどうですか。9年目以下で、うん、もう一番面白い人は決まるんですか。これ日本で一番おもろいやつが決まります。あ、漫才、あ、漫才劇場っていうのがいいですね。家に帰るから。はい、大阪の皆さん、なんで家に帰れるんだよ。はい、大阪の皆さんすぐに家に帰れます。それが見どころです。はい、大阪の皆さん、じゃあ僕たちも頑張りますんでよろしくお願いします。三遊館さんってとにかくネタが面白いのよね。うんうん、いつか単独ライブやってくれないっすかね。わかる。あ、次の VTR も届いてるみたい。それではインフォメーション。お疲れ様です。お疲れ様です。何すか。いきなり告知チャレンジです。いきなり告知チャレンジ、はい、はい、驚いてるわね。危ない二人の告知をしていただこうと思いました。はいはいはい、はい、今度のイベントの、はい、ありがとうございます。ただ、はい、あるチャレンジに挑戦していただいて、はい、それで成功したら告知することができます。ほう、どんな。危ない暴露チャレンジとなっております。あー、なるほど、はい、なんだか危険な氷がするチャレンジ。違います。何のライブ名が危ない2人ということで、うん、はい、まあそうです、この2人が危ないよっていうことですけど、はい、制限時間60秒以内にお二人にお互いの危ない暴露話、はい、なるほど、さきさんの危ない暴露話、はい、分かりました。一つお話いただくと、はい、告知時間5秒増えまして、はい、話した数で告知できる数が決まるという。でも60秒しかないですよね。はい、60秒、2人で60秒、2人で60秒です。で、5秒かける 5秒ってことだよね。はい、
これまあ12個言うたら1分できるってこと。できます。この12個なんて60秒なんて言えんのか、こんなん。用意スタート。森田くん、ちょっと待って、いきなり流せない暴露話飛び出してるわ。その隣でむちゃくちゃしてます。隣の人がね、あの高尾さんを女として見てて子供としてました。じゃあやめろ。新喜劇に入ってからずっと20年間2歳もサバ読んでました。ここハゲてます。ちょっと待ってよ。過去なんかすごいさきさんのこと好きやった男性が、むちゃくちゃ告ってきたんやけど、たまたまテレビで見てむっちゃ太ってるの見て、そこから青しい普通になりました。でもだけ森映ったからね。この眉毛眉詰みです。もうコロナ禍でむちゃくちゃ資格取ったのに、一切それと関係ない仕事してます。バイトでしょ。バイト。うんち漏らしたことあります。それはあれだろ。あんたもあれだろ。ないよ。やめろ。舞台中、舞台中。舞台中、終了です。合計9個暴露いただいたので、45秒告知時間。45秒。3月30日、土曜日ですか。日曜日、木曜日、朝3月30日木曜日8時15分45分、8時45分、木曜日、3月30日平日でございますね、木曜日、はい、おかしい、8時45分から危ない2人、ね、ザザポケッツでさせていただきます。はい、残り10秒です。もうやってんの？嘘やん！おい、待って、あかんて！おい、むちゃくちゃ小声で言ってないから、ちょっと待って。おい、3月30日木曜日、夜の8時45分からザザポケットで、危ない。いきなりの暴露話、びっくりしたわね。仲のいい2人だからこそだけど、あんなに暴露話って出てくるっしょね。動画であんなに面白いってことは、ライブは間違いなく楽しいわね。あ、次の VTR も届いてるみたい。それでは、インフォーメーション。やっぱツッコミ強すぎるかな。おはようございます。失礼します。あ、すみません。息子さん何を考えてたのかしら。チャレンジのお時間となっております。告知チャレンジ、はい、今からバイク芸人森の宮ミーティングサードギアというイベントの告知をしていただこうと思います。わかりました。はい、ただまあ普通に告知をするだけではなく、あることにチャレンジしていただいて成功すれば告知ができますというふうになっております。チャレンジしていただく内容が、大塚さんの特技が2つの言葉を同時に言えるということで、今から制限時間20秒以内にこちらが指定する単語の一覧から好きな言葉を組み合わせていただいて大丈夫なので、2つ同時に言っていただきます。はい、それを20秒間で何個言えるかで、言えた数かける1秒で告知する時間が獲得できます。1秒、言えた数かける1秒、はい、はい、はい、その中の言葉の中からどれでも大丈夫なので、2つ選んで同時に言ってください。スタートです。え、豚とごま同時に言います。はい、ゴーバン。 OK です。ヘビと豆同時に言います。はい、うん、マジ。OK です。アルミホイルと、海苔一緒に言います。はい、アルミホイル。チャレンジとかよりも大塚さんが面白すぎるわ。2、おねんげ。0。 OK です。4つ言えたので4秒。4秒。でもちょっとさすがに4秒はね、あっという間なので急遽ルール変えて。早っ。1個につき5秒。1個につき5秒に変更。はい、合計20秒。20秒。はい、どうぞ。はい、3月29日水曜日、午後8時から、バイク芸人森の宮ミーティングサードギアという、バイク芸人が集まるイベントが行われます。出演はステライトスパ大塚パーティーパーティーキムキム、しかも10秒前中川ひろゆき、ひちゃゆき、今井ライパチ、ズーマ、さやか、石井、ポートマシンの伊藤、壁ポスター、当日券1500円、前より1200円、はい、キャッツミ、その後ソマオビートボール、オンラインチケットもあります。見どころあればご自由にどうぞ。あ、これは自分で言うこと。お願いします。はい、ありがとうございました。バイク芸人のライブすごい楽しそうよね。確かに普段と全く違うお笑いのライブっしょね。うんうん。あ、
次の VTR も届いてるみたい。それでは、インフォーメーション。すいません、いきなり告知チャレンジです。いきなり告知チャレンジ、はい、はいはい、今回、吉田さんのNGK である新喜劇の単独イベント、あ、はい、うん、ナンバーグランド花月ですんの会の告知をしてもらおうと思います。おー、もう言ってくるで、今告知してくるで、はい、松浦さんもいまーす。松浦さんもいてるのね。吉田さんにチャレンジしていただく内容は新喜劇暴露チャレンジという風になっております。またまた新喜劇の暴露が聞けるの楽しみっしゅ。新喜劇暴露せよ、暴露、はい、はい、で制限時間60秒以内に、はい、60秒以内に、バクロ話をしていただきまして、はい、1つ話すことにより5秒告知時間がもらえます。おーおーおー、はい、だからこれ松浦さんのやつも換算してくれるんですか、もちろん、はい、あ、僕もいいですか、よかったよかった、はい、はいはいはい、松浦さんもしていただいて、はい、こうです、よーい、スタートです。島田一之輔師匠は、はい、あの頭やけど、クシを使って髪の毛を止めてる。はい、行こう。はい、行こう、行こう、ですか。はい、どうぞ。お母さんに教えてもらった店行ったら、僕、いつもサービスで一品出してもらうんですけど、その教えてもらったお母さんは、まだサービスで一品出してもらったんで、オーケー。はい、柳浩二師匠に連れてってもらうとき、はいはい、一品出してくれる店があるんですけど、はい、僕が一人で行ったら一品出してくれるんですけど、はい、柳師匠一人で行ったら一品出てこなかった。オッケー。俺に対する一品やった。なるほど。マルニーのマスクの付け方が、はい、ちょっとこういう感じで気持ち悪いです。オッケー。すごくない？そうよ、それ本当にバクロなの？やばいやばい、末谷美玲さんがアーミーでもう76です。はい、いい、OK。 25秒なります。はい、どうぞ。はい、それでは吉田隆の新喜劇ボリューム3ナンバーグラム花月すんの会が3月29日、19時会場、19時半開演でございます。それ巻き物のバラードバージョンや、それ。うまくこうへんからね、そのイベントにな、時間ないね。おかい、チケット料金は2500円の、1階席、2階席。もう時間で、実際なんかあんねん。時間なくなるから。はいはいはい。ゴー！やばい！3月29日、19時半、ナンバー5ヶ月待ってまーす！ゼロー！はい、ありがとうございました。吉田豊の新喜劇ボリューム3ナンバーグランド花月ってすんのか、これは絶対に行かないとっしゅ。ナンバーグランド花月で単独できるってすごいわよね。うんうん、フライヤーもすっごくかっこよかったっしよ。今週も面白かったね。来週もまた新しい動画が届くみたいだから、ぜひチェックしてね。気になる公演はホームページをチェックっしゅ。次はあなたの推しが告知動画に現れるかも。来週は3月25日配信だよ。見ないと怒るしよ。もちろんチャンネル登録もお願いね。それじゃあ。